はい、賭博士ジャック第12回真実朗読していきます。2人の勝負はジャックの劇的な逆転勝利で幕を閉じた。ジャックの言動はさておき、ウォンは勝利したことに安堵していた。頭を抱えてしゃがみ込むエンリケとは対照的だ。アルは呆然とカードの並びを見つめていた。彼女には自分の見ているものが信じられなかった。嘘。何をどうやったらこんなことが起こるっていうの？キングのフォアカードは、この手は私の手だったはずなのに。これを聞いたエンリケが猛然と抗議を始めた。ジャックはイカ様を使った。この勝負は無効だ。いや、ジャックの反則負けだ。悪あがきはよせ、ドン・エンリケ。だったら示してもらおうじゃないか、ジャックがどんな手を使ったのかを。ウォンが毅然とした態度でエンリケに問う。イカ様はバレなければ問題ない。それがこの勝負のルールだった。そう言われてしまってはいくら悔しくとも反論はできない。エンリケはイカ様を証明しようとジャックの動きにいちいちケチをつけ始めた。無理だ。ジャックはゴンゲに否定した。落とした2かな。これはキングが7年前に使った技だ。当時の俺が分からなかったんだ。エンリケの旦那に分かるはずがない。ジャックの視線がハルを捉える。俺を勝たせるために。ハル、お前を守るために。キングはこの技を使う。まさにキングたる技だ。ジャックはうつむき、なおも続けた。俺にはずっとわからなかった。俺に余裕で勝てるこんな大技を隠し持っていたキングが、なぜ自ら勝負を捨てるような真似をしたのか。俺はキングを恨んだ。腐った俺はこの7年間、酒に溺れることで自分を慰めた。だが昨日になってやっとわかった。アルからもらった招待状、そこにエンリケの旦那の名前を見たとき、俺の中で全てがつながったんだ。7年前の勝負の日、その前後のことだ。ここにいるハル、キングの娘は原因不明の病に侵されて寝込んでいたそうだ。ジャックの言葉にハルが食ってかかる。だったらどうしたっていうの？そんなの何の答えにもなってないわ。ジャックは構わず続ける。7年前といえば、その頃エンリケの旦那のことである噂を聞いたことがあったんだ。何でもとある筋から特殊な毒を入手したとかなんとか、確かそんな話だったと思う。心当たりの人物でもいたのか、観客の間をさざ波のようにざわめきが走る。エンリケは唇を噛んで下を向いている。原因不明の病に苦しんだハル、当時のエンリケの旦那にまつわる噂、そしてわざと俺に負けることを選んだキング、俺ら3つの出来事が示すのは単純な一つの事実だった。その時突然ウォンが立ち上がり、エンリケを見据えたまま怒りに喉を震わせた。貴様、7年前この娘に毒を、そしてキングを脅していたんだな。第13回筋。あなたはこの娘に毒を盛り、キングを脅していたんだな。貴様でしたね、すいませんね。貴様はこの娘に毒を盛り、キングを脅していたんだな。ウォンの口から飛び出した言葉にハルを撃たれたように身を固くした。観客の間からも驚きの声が漏れる。ウォンの追求にエンリケは必死の弁解を続けた。どうにか動揺を抑えようとしたが、彼らにはそれを隠しきるだけの度量もなかった。同業者たちの疑いの目を前に言い訳を続ける彼の姿はどこか滑稽に見えた。
誰もがジャックの言葉を信じ始めていた。もちろん7年前にエンリケが春に毒を持ったという証拠はどこにもない。だが彼の主張には筋がない。対してジャックの言い分には筋が通っていた。裏の世界には常に裏切りがつきまとう。皮肉ではあるが、だからこそこの世界は筋、物事の倫理的な論理性が重視される。このルールに従えば証拠など意味はない。エンリケが何らかの制裁を受けることは確実だった。ようやくそれを悟ったエンリケは観念したのか、ぱったりと弁明をやめてしまった。春はずっと立ち尽くしていた。いろんな思いが溢れ出てきて動けなかった。父は負けてはいなかった。真実は彼女の心を慰めてくれたが、同時に深い喪失感をも抱かせるものだった。父は自分のために死を選んだ。それはあまりにも大きく、あまりにも悲しい父の姿だった。彼女を突き動かしてきた復讐の炎は今や完全にその勢いを失った。それはくすぶり、細い煙を上げ、そして白い灰へと変わってしまった。そんなことって、パパは私のために。湧き上がる思いが言葉となってこぼれ、彼女の中で何かが弾けた。床へ崩れ落ちた春は、その場にしゃがみ込み大声で泣きじゃくった。そんな春を横目に、ウォンはジャックにねぎらいの言葉をかけ、肩を叩いた。今夜は最高の夜になった。できる限りの望みを叶えてやろう。彼はジャックに囁いた。ならば春をもらおう。ジャックは迷いなく答えた。ウォンは答えに窮した。春がいかに哀れであろうとも、彼女はエンリケの持ち駒だ。7年前のことで制裁があったとしても、彼女を自由にするのは難しく思えたのだ。ジャックの望みにしろ、望み通りにしろ。一体何の問題があるんじゃ。背後から投げかけられた声に、広間にいた全員が凍りついた。すべての視線が一点に集中する。視線が結ぶ先にはあのひげの老人、シャムロック大老がいた。娘はくれてやらねば、くれてやればよかろう。ノー、エンリケ。エンリケは力なくうなずいた。ようやく船内に勝利を祝う大歓声が巻き起こった。はい、最後ですね。最終回、それぞれの願い。明け方の港へとジャックたちは戻ってきた。巨大な船影は幻のごとく朝露の彼方へと消えた。私をどうするつもりなの？どうするも何もお前はもう自由だ。今後はその命を引き合いに使われることもないだろう。好きにするといいさ。ねえジャック、あなたはなぜ私にここまでしてくれたの？キングは命を張ってお前を守った。そしてそれは同時に俺の命を救うことでもあった。この命はキングがくれた命だ。だったらその命はキングの願いのために使うのが当然だろう。パパの願い。7年前、キングは後悔したんだと思う。自分が闇の世界に片足を突っ込んでいることで、娘のお前にまで危険が及んでしまったこと。お前だけは闇の世界に巻き込んじゃいけなかった。それがキングの願いだったんだ。分かったらもう二度とこっちの世界に関わるんじゃないぞ。ジャックは最後にそれだけ言うと、春を残し、足早にその場を立ち去った。カルバード共和国。この国には東方からやってきた移民たちが故郷を思い、故郷に似せて築き上げた町がある。そんな町の北外れに、おんぼろな一軒の酒場が立っている。
二人の勝負から1週間が過ぎた。ジャックは相変わらずこの酒場にいた。そしてまた昼間から酒を煽っている。過去にけじめをつけたはずの彼だったが、その様子は前とちっとも変わっていない。いや、変わったところもある。酒の量が減ったのだ。焼け酒はなくなり、おとなしく飲むようになった。そして今日も店の扉が悲鳴のような音を立てる。酒場に新たな客がやってきたのだ。扉を開き、やってきたのは春。ん？春？ジャックが慌てて声をかける。おい、何のつもりだ？ここはお前の来るところじゃねえぞ。春は動じず、満面の笑みを返した。ねえ、ジャック、勝負しましょう。しびれるような勝負よ。ただし、今度は何もかけずにね。はい。という展開で終わりましたね。賭博士ジャック文庫版。いかがでしたでしょうか。ご視聴ありがとうございました。